オムライスできたよ。いただきまーす。おかわりもあるよ。でもひよこさんがかわいそうだよ。早く食べな。そういえば卵1個温めてみたよ。なんでそこで？ここじゃなくていいよね。疑問点はそこじゃないですよね。チンしてみたら帰るんじゃない？それ爆発しちゃうよ。急にまともなこと言われても。あ、本当に帰った。なんでそこで？まだ疑問そこ？どうしよう。かわいい。ひよこって何食べるのかな？オムライス？ひよこ用の餌じゃないかな。買いに行きましょう。みんな気づいて。私だよ、わためだよ。あ、ひよこ先輩、おはようございます。もう一度あの置物に触れば元に戻るはず。おりゃー。ひよこの餌ってこれ？それ牛粉だよ。見てこれ、かわいい。買って帰ろう。牛粉。たった今。たくさん食べていいからね。早く大きくなれよ。食べれるわけないだろ。お腹空いてないのかな。こっちなら羊やぞ。やっぱオムライスの方がいい？いや、それはさすがに。ひよこさんがかわいそうだよ。お前それ言いたいだけだろ。いや、正しいセリフだけどね。はい、ひよこさん。やめろー。羊パー。飛んだ？なんなの？みんな見て。なんでだよー。